どうも皆さんこんにちは、横浜流星です。とかなんとか言ってた時期が僕にもありましたよ。いやー流星、お前はもう敵だ。お前ちょっとそこ変われ。ということで今回は前回やって好評だったボケての第2弾をやっていきたいと思います。前回同様高評価が多ければ続編をやりますのでよろしくね。それでは行きましょう。食欲不振、寝れない、体の震え、動悸、息切れ、尿漏れ、便秘。初めて彼女のすっぴんを見た時どうなった？そんなすっぴんだよ。お前の彼女はギャル曽根か。あと多分だけど便秘はすっぴん関係ないと思うよ。開き直ってから旅を楽しむメロス。いや走れメロス。暴力では何も解決しないぞ。お前が言うな。もう説得力皆無じゃん。ピングファミリー、ピング、ピンガ、ピンゲスト。留学英語か。こいつは別にピングの最上級とかじゃねえんだよ。あとこんなやついたっけ。サンタクロースのソリを引くトナガイには一頭一頭に誰にも言えない過去がある。なんか重い。いいよそのトナガイ側の背景は。もう心なしがすごい悲しそうに見える。ここでかい。やめろ、まだ昼だぞ。もうこれを見たお茶の間漏れなく凍りつくわ。持ち帰ってきたウルトラマン。体勢アウトでしょ。もう始まってんじゃん。弱点があからさま。主張がすごい。お前すごいな。避難の約束。お、押さない。は、走らない。し、喋らない。も、もっとスリルを。楽しもうとすな。アトラクションじゃねえんだよ。だいぶ万引きしてた。返してきなさい、おじいちゃん。普通に酸素なかった。ただの地獄じゃん。でも助けたはずの亀から悪意しか感じられない。話は、近所のファミリーマートがサークル系だった頃まで遡るわ。結構最近じゃねえか。ちゃんとファックスされたか急いで見に行く。ファックスの意味。今から10回やるから見ててね。かしこまりました。いや見とけよ。このラオウ。今だけは悲しい歌、聞きたくないよ。なんで歌った？情緒不安定かお前。主な反則と罰則。肘による攻撃。グローブの内側で打つ。ロープを利用して攻撃する。たまに甘える。ツンデレかよ。はい、エンディングです。今回はちょっと大事なお知らせがあります。たくさんリクエストいただいてました。登録者60万人記念の質問コーナーをやりたいと思います。で、質問はいつも通りツイッターの方で募集するので、皆さんまた頭のおかしい質問を期待しています。それではご視聴ありがとうございました。バイバイ。